んばんは。寒くないですか？大丈夫ですか？まだちょっと寒いですね。冷えましたね、今日はね。はい。昼間は春みたいだったんですけどね。ですね。今日もじゃあ、はい。ピアノの商品を一曲聴いていただいて、はい。よろしいですかね。はい、お願いいたします。なんかこんなボロボロの人生ですけどね、一度だけですね、すごくいい数年間があったんですよ。うちの昔の生徒さんがですね、子供さんを産んで、その子供に曲を、なんかやたらとかけたんですよね。それでもう何のこだわりもなく、本当に子供に喋るように書こうと思って書いて、思いもしなかったな、ただ書いたんですよ。本当に譜面がいっぱい残ってましてね、録音もしてるんで、不思議ですよね、子供ね。そうですね。何でも許されるもんな。私自身は子供を作ろうと思ったことはないから、なんですかね、逆企んですかね。どういうこと？その子供を自分の子供のように。子供と初めて校庭内で散歩することも知りましたし、監督の中の一曲を、流していただければ、お願いします。よろしくお願いします。